Sureshimasu! Loren-san, ohayou gozaimasu! Ohayou gozaimasu. 今日のメニューはローレンさんの大好物なんですよ。おでんでしょうか？はい、楽しいです。ぜひ食べたいです。それではこれです。おー、美味しそう。はい。でも食べる前に発音を練習しましょうか。大丈夫ですよ。はい。じゃあー、それではそうですか。ーん。私が言った通りにおっしゃっていただけませんか？大丈夫です。はい。パパパパパパタタタタタタカカカカカカララララララパタカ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 ラ。パタカラパタカラパタカラ食べたい食べたい食べたい。はい、それでは食べましょう。いただきます。